Apple Mac ベテでございます。ここの充電口、中にピンが入ってしまって、充電口が中で折れてしまってる修理2000円、1000円とか2000円でしてます。周りをね、少し痛めてしまったりとか、中のピンさらに折ってしまう可能性もありますので、ご注意ください。なるべくね、綺麗に取りたいと思うんですけど、今ちょっと拡大顕微鏡バージョンでお届けしておりますが、見えづらいですよね。ピント全然合ってないと思うんですけど、他の動画で細かくご紹介しているのがあるので、そっちをご参考いただいた方が傷つけないようには撮りたいんですけどね。
取れて今ピン確認しても大丈夫ですね。取れました。はい。すいません、ありがとうございます。2000円いただいてもいいですか。はい。すいません。なんかレシートとか領収書。大丈夫です。あ、いらないですか。はい、以上でございます。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よかったです。ありがとうございます。ありがとうございました。